まあ、ですから天皇が即位すると法王が現れる世の中、すなわち平和な世の中になりますよと、まあ、その着物の柄が意味しているわけなんですね。で、天皇陛下しか着用できない文様、あの色はですね、黄櫨染といいまして、金茶のような色なんですけれども、これは太陽の色を意味していると言われて、